これからイロハマミについてお話しします。まずこのイロハモミジの名前の由来ですが、呼び方のイロハニホテトから名前を付けたと言われています。また特徴としては、まずこれは常緑と、落葉樹で分けますと、落葉樹の仲間になります。また、特徴の大きさですが、通常はですね、大きくても5メートルぐらいがそのぐらいの木が多いんですけども、中には、公園とかお寺ですと、10メートルぐらいに成長する木もあります。また、葉っぱの色は、春先は緑なんですが、これがですね秋になりますと、黄色から赤に紅葉しますので、年間通してこう四季を通じて、綺麗なあの葉っぱの色なども楽しめます。それからですね、この葉に結構、6月ぐらいになりますとイラガの幼虫がつきやすいので、もし害虫がついた際は、消毒といった作業が必要となります。この剪定の強さで言いますと、この木はですね、成長が早いのもありまして、1年ですと4月ぐらいに芽が出て、夏にかけて枝を伸ばしますので、だいたいこの枝が伸びるのが50センチから長いと1メートルぐらい枝を伸ばす場合がありますので、そういった、伸びた枝を、年1回は切るような形で、管理することが重要となります。その手入れのコツとしては、秋ごろ、紅葉が終わった頃ですね、葉っぱが落ちる前に枝を切ると、また春先に、新しい芽が出て形が保てますので、そういったことを注意して、剪定をすることが重要です。料金としては2メートルで3000円からとなります。